はい、どうもこんにちは、大学様への中西です。今日はですね、10畳のお部屋がどれぐらいの広さかっていうのを検証していきたいと思います。よくね、お客さんから10畳ってどれぐらいですかって質問いただくので、一般的なね、家具のサイズにカットしたシートを持ってきましたので、これをね、敷いていったり、あとメジャーでお部屋の広さを測っていったりして、どれぐらいの広さか検証していきます。まずベッドを敷いていきたいと思います。まずベッドを敷いてみるとこんな感じですね。用意したのはシングルベッドのサイズの、シートなので、かなりね、こっちにゆとりが出ますけども、セミダブルとかダブルベッドを置いても十分、スペースは余るかなと思います。次ソファーですね。ソファーを配置していきます。はい、敷いてみるとこんな感じですね。配置は、好みがあると思うんですけども、とりあえず一旦ちょっと他の家具も配置していきます。次にローテーブルを敷くとこんな感じですね。で、最後に、反対側に、テレビボードとか置いて、ソファー、テーブル、テレビと、そういうような配置ができると思います。ちょっとね、今反対から撮ってるんですけども、これで配置すると、この辺もスペースが結構ありますし、あとこっちの、ソファーの後ろ側ですね、こちらもスペースが余りますので、そこにもいろいろ物は置けるかなと。で、全体で、ね、物配置してもゆったりと、スペースが空いているので、圧迫感もないかな。あとはちょっと配置をまた変えてみたいと思います。はい、ちょっとね、配置を変えてみたんですけども、ベッドをね、バルコニーを塞ぐように配置してみました。そうするとこの手前の空間がすごく広く使えるので、そこにソファーとかローテーブルを敷いてみたんですけども、だからソファーの向かい側ですねに、テレビボードなんか置くこともできるかなと思います。こういうふうにね、配置すると、例えばここに、何かこう収納家具とか、本棚とかでもいいと思うんですけど、本棚とか置いたり、何かパーテーションをすることによって、こっちが寝室空間になって、こっちがリビング空間になって、そうやって同じ 1K でも、空間を分けることができるので、そういう意味でも使いやすいかなと思います。やっぱり10畳ぐらいあるとね、他の動画でも紹介したんですけども、6畳7畳とかに比べて、かなりお部屋を広く使うことができるので、いろんな配置で、そのようにあとパーテーションをしたりして、そういう空間を分けとかもできると。最後に一応参考程度に、寸法を測っていきたいと思います。まずこちらの手前の、幅ですね、ここは 65cm ですね。こちらが、508cm ですね。こちらが、260cm ですね。こちらが、87cm、 こちらが 56cm ですね。で、一応お部屋の端から端は、316cm ですね。こちらが収納の扉までが、303cm ですね。はい、今日はね、10畳の動画を、撮影させていただいたんですけども、他にもね、このチャンネルでは、他の畳数の、動画も撮影させていただいたりとか、あとは、ホワイトボードでね、お部屋探しをする上でよくわからないことがあると思うんですけども、そういったのも、解説させてもらったりしますので、そちらもまた、見ていただけると幸いです。で、動画がいいなと思ったら、高評価ボタンとか、チャンネル登録していただけると幸いです。で、また大阪市内で弊社営業しているんですけども、またその辺りでお部屋探しされていらっしゃる方がいましたら、ぜひお問い合わせいただけると幸いです。ありがとうございました。